日土曜日の午前10時5分なんですよ。10時5分ね、任天堂スイッチの予約開始時間は9時なんですよ。朝9時。今やっと取れた。もう今までのその PSVR とかいろんなものを俺は予約してきたけれども、こんなに時間がかかったのは初めてだ。このヨドバシ .com さん、これさ、任天堂スイッチのとこで行って何回もやってたんだけども、もう落ちまくってで、うわーって言ってるうちによ、見てよ、ちょ待ってこらおい、待てこらおい、待てこらおい、これ10万って今出たよね。当然買えないで、ほらこれよ、中古新品6万7千円とか、ふざけんなこれ、おい、転売やこれ、おい、じゃあしゃあね、6万7千円目はいいか、お金払えばね、当日届くから、もう3月3日ね、注文いただければ入荷したい商品を発送し、分かった、6万7千円じゃあ買おうかなって言って、もう頑張ってもうお金出して買おうっても、それ後でキャンセルされるからな。やむを得ずご注文がキャンセルされました。8万8500円。あんたにキャンセルされるんだよこれは。で8万5千円とかになるんだよ。分かってんだおめえらのやり方。でヨドバシ最初9時になって、俺ヨドバシを狙ったのよ。ヨドバシはやっぱ日本のね企業だしさ、ちょっと応援したいっていうのもあって、やっぱヨドバシさんで買おうってヨドバシ行ったの。でダメで、もうサーバーも落ちて、もう全然ダメだから、うわーってなってる間にアマゾンが始まったらしい。アマゾンじゃなくて、アマゾンはその9時の段階じゃなかったの、出てなかったの。ちょっと時間差で来るなと思ってアマゾンやめて、でヨドバシ狙ってたらすぐ多分その後来て、でツイッターでみんななんかアマゾンで予約できましたよ、余裕でしたとか言うのがいっぱい来やってと思って行ったら、もう瞬殺だったね。9時15分の時点でもう全部なかったから、多分10分ぐらいでアマゾン全部なかった。でこれアマゾン限定の液晶ポコビーム任天堂ライセンス商品という機能が出てるんだよね。1個謝んなきゃいけないんだけど、でもその争奪戦も1時間今までもいなかった。この争奪戦の中、やっぱ俺ツイートも勢いついちゃって、いろいろツイッターつぶやいたんだけど、いろいろあった挙句僕がつぶやいたのが、今回の回、とにかくヨドバシがあざっす。はい、ということで、よかった、任天堂スイッチ、皆さんは買いましたでしょうか。コメント欄ね、っていうか瀬戸康史久々ですね。どうも皆さん明けましておめでとうございます。またしばらくお休みします。よろしくお願いします。それではじゃあ朝が来た。今日も一日が始まる。クラッチ、人と人がつながる。クラッチ、人と乗り物がつながる。さまざまなことをつなげることで世界が動き出す。クラッチで笑顔がつながっていく。さあ、あなたもつながろう。クラッチはハード、クラッチはドリーム。FCC。 瀬戸康史の動画。11月の10日、ついにファミコンミニ
が、発売されました。ということで早速うちにも届きましたね。これ覚えてらっしゃいますか、9月の30日突如予約がスタートしたファミコンで Amazon でね、俺も Twitter 流したんだけど、あっという間に、なくなってしまいまして、出遅れた方もいると思いますが、私はもう速攻手に入れまして今日届きました。もう開けようぜ開けようぜ。んでさ、これ Amazon これ5900円5980円なんだけど、今 Amazon で見たら19800円先に手に入れてよかったぜすいません、なんかすいません、先に手に入れてしまって。だから19800円とかでは買わないようにしてくださいね。もう痛い目に遭いますから、僕みたいに19800円で買おうとしたらその後キャンセルされて、さらに高い値段で出されたりとかするから。なんかさ、箱でかいのでも絶対ちっちゃいと思うんだよね。いや、ウィーじゃん、ウィーじゃん、だからウィーじゃない、スームーパンもうパンパンピーおいおいこれがファミコンミニか。ファミコン昔こんなんだった。昔こうやってこうやってピーピーあ、これファミコンピーピーピーお出てきたぜ。チャチャーなんかこれ何これこちらがファミコンミニです。もうこれファミコンって昔こんなのだったよね。こうなんか伸びたりとか、こういうのがいろんなのができたんだよ。いろんなのがこう出ました。こんな感じ。俺いろいろ買ったから、いろいろっていうか、おちっちゃい。これちょっと DS をちょっと大きくしたぐらいのレベルだねこれ。はい、ファミコンミニです。ちっちゃい。でこれ入ってるそうです。30タイトル入ってますね。もう今これ動画見てる人、小学生とかもっとちっちゃい子とかもファミコン自体知らない子がいるよね。だからこれ1983年、俺が3歳の時だから33年前に出たソフトとかこのハードだから、もう分かんない人いるから、分かんない人向けにもちょっと説明していかなきゃいけないファミコンです。はい、そして、これ AC アダプター一緒に買ったんだけど、なんとですね、こちらのファミコンミニ、USB のバスパワー、USB 端子さえそのテレビとかなれば、そこから電源供給できると。あとはモバイルバッテリーからもいけるということで、実はこれ買う必要なかったんですね。これ何こんなの頼んだ覚えないんですよ。ドンキーコング、これ開けちゃおうか。頼んだ覚えない。何これカードだ。めっちゃカードだ。めっちゃカード。うわめっちゃいいこれ。うわめっちゃいいこれ。しかもこれ後ろこれで絵はがきだ。これ Amazon の特典かなんかかな。ポストカードかもしれない。ちょっと俺も何も見てなかったからあれだけど、うわすげえめっちゃいいじゃんこれ。めっちゃいいじゃん。つかこれなんかさ、パウチっ子とかしてさ、永遠に取っときたいよね。こんなの絶対送っちゃダメだよね。これ今のね、ほら出てー、こっちのカービィだよ。カービィだよ、おじさんだよ。すげえこれ。つか俺これがちょっと一番興奮したかも。これの絵はがきだ。すげえこれちょっとビビったこれ。じゃあもう開けようか。瀬戸康史の動画。はい、それではファミリーコンピューターミニ開けていきたいと思います。おっ、箱がねいいよね。この色とかさ。お、なにこれ。昔こなにこれ。カセットがさ、なにこれ。カセット入れんだよ。それもちょっと後すげえ。でますけど、とりあえず開けよう。ちょっと喋らないつもりでいたんだけど、これ印刷されてる。これシールじゃない。これシールじゃないよ。これ印刷されてる。やば。こんなのが入ってます。ちょっと喋らないつもりでいたんだけど。印刷されてる。マジか。すっごい紙ペラ1枚。おっとい。お、こっちもだ。すっげえ。すげえ。これ印刷されてる。こっちも印刷されてる。これシールじゃない。これシールじゃない。これシールじゃない。シールじゃない。これシールじゃない。すげえ。印刷、あ、やばいやばいこれ。これセメントとか垂らしたら全部絵が消えるやつ。やってみるか。いいか。やめよう。これちょっとやばい。これちょっとやばい。これ最高にやばい。開けるよ。お、もうちょっと見えてる。ちょっと見えてるけど。ちょっと。だちゃう。マジでちっちゃい。ちっ
チャッチ。あ、これできるんだ。これパワーってやつね。これ電源だね。でこれリセットも押せる。なんかゲームしてる途中にこのリセットを押すと、なんかそのゲームが途中で中断されてセーブされるみたいな、そういうモード。ここは動かないのか。これ何かと申しますと、ここ開かない。開きそうだけど、パーツは別になってるけど動かないねこれ。ここにこうガシャってね、ガシャってこうソフトを入れるのよ。カセットね、こうガシャって入れて、でプレイするんだけど、このカセットを取るときにここギューってここギューって押すの。そうするとカセットがボコって出てくるっていうね、パンみたいな、トースターのパンみたいに出てくる。改造も使いそうだな。この茶色いのがもう全部取れてる家のファミコンとかあってさ、お前どうやったらこれ取れんのって思うんだけど、そうするとこの金属みたいなのだけがむき出しになる。この線の上に海から出てるサメのヒレみたいな、海から出てきてるサメのヒレみたいなマイティブラザーズバラす金か属が一回。ここにちょっとだけ出てる家があって、そこの家のファミコンのソフトをすっごい出しづらいっていう。あとはまあ夫婦とかよく言いますけど、カセットがカセット入れてもゲームがつかないの。こうやってやってもできなくなるから、一回カセットを抜いて、こうとか、あとカセットをとかやったりして入れるとできるとか。あとゲームしてる途中にこうちょっと動かったりとかするとゲームすぐ止まるから、めっちゃちゃんとやんないとダメ。いろいろあったんですよ。ちょっとね昔話しちゃいましたけど、はい。おー、あ、やっぱコントローラーちっちゃいよこれ。ちっちゃい。いや俺コントローラーもちっちゃくなるのって思ってたんだけど、ちっちゃいわ。だよね。コントローラーも斬新だよ。当時としては斬新だよね。これ本体にくっつくっていうさ、これかなり斬新だよね。ケーブルは1メートルなんで50センチぐらいかな。50センチぐらいかな。だからあんまりテレビと、そっか、これワイヤレスじゃないから離れてはできないんだよ。50センチぐらいしかないから。そうだ、それはある。あと友達と2人でこれ2コンまであるのがいいよね。これワンコン、これ2コンと言います。はい、こちらがワンコン、こちらが2コンです。でワンコンにはスタートとセレクトがあるんだね。だからスタートとかセレクトとかを操作できるのはワンコンの差で、2コンは2人プレイすることにできるので、これがマイクだね。これボリュームかな、ボリュームなのかな、でマイクがあるのが2コンで、ここにとか息を吹きかけたりとか、このマイクを使ったその謎解きとかね、いろんなものがこうできたわけですよ、当時のファミコンソフト。これなんか言うと進めたりとか、そういうこう技術があったんですね。あれどっちだ、あ、こうか。ちっちゃいな。昔紹介したゲームボーイミクロ並みにちょっとちっちゃい。なんか軽く遊ぶって感じだね。コントロールちっちゃいのがちょっとそこはこっちか。こっちがでもなんだっけ。すごいちっちゃい。ちょっと待って、俺の iPhone 持ってきて。俺の iPhone7 プラスiPhone はちょっと待って、 iPhone よりちっちゃいんだけどこれ。待ってみてよ、このサイズ。横はさすがにこのファミコンの方がでかいけど、サイズが iPhone じゃん。あれなりっぱなしだ。 iPhone より近いからね、コントローラーの方が。こんぐらいですよ。iPhone のホームボタンよりボタンもちっちゃいし。すごいなこれ。すごいな。33年経ってお前成長したね。もうおもちゃ5080円だからおもちゃだね。なんかこれリモコンバージョンになんかこうやって置いてあったら偽物のやつでしょ、偽物のやつでしょとか思っちゃいそう。それぐらいちょっとすっごい軽いしおもちゃってでも動くんだよね。ゲームです。はい、ここは、先ほど説明した USB ケーブルと HDMI ケーブルですね。はい、じゃあそれでは早速テレビに接続してみましょう。セット工事の動画。はい、見えますか？これ開けました。これファミコンで、後ろのHDMI と USB でだけ使えます。これ曲がった買っちゃったけどこれ使ってません。だから電源は全くここで打ち込みにするので何も使ってません。 USB だけの充電で今つなぎました。ちょっとこれできるのかな、やってみよう。お、そうそんね。スイッチパワーをオン。
お、刺さんねおお、これめっちゃ大きくしていい？無音で無音ですね。お、刺さんね刺さんねあ、来た。画面めっちゃ綺麗。画面めっちゃ綺麗な感じはちょっとわかんないと思うけど。じゃあちょっとアイスクライマーやってみるわ。いくね。あれ刺さんねなんで？あ、刺さってんのかこれは。いやいや。